そのおもちゃのおもちゃおもちゃそうなの、かわいいね。かわいいおもちゃだね。こんにちは。いい子だね。いい子なの。わかるの。わかるの。そうなの。ももにゃん。ももにゃん。ももにゃんなの。おい。なんなん。どう。あ、かゆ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 。やっぱりかゆい。解析すいません。これ傘です。どうじゃ傘。立つんだね。そうなんです。ね、なんか今なんか売ってます。はい。だってさ、なんかね、傘立てってさ、置きたくない時あるじゃん、いっぱいね。そうですそうです。で、どれがどれだか分かる。で、まあ、もう返金でさ、絶対迷子になることないけど。でも、ちゃんとさ、自分のところにさ、自立してることが安心だもんね。そうなんです。本当だ。もういっぱいお仕事したから、もうあとお姉さんも。それしか気にならない。よかったね。まだいないからね。独り占め。ね、でも早く来てほしいんだね。おにゃ。